ウィニペゴシスコはカナダのマニトバ州にある湖。州都ウィニペグの北西およそ 300km に位置する。面積はカナダの湖で11番目に大きい5370平方キロ。かつてはウィニピグスコやウィニピジスコと呼ばれたが現在では使われない。全長は 240km でマニトバ州中部にある湖の中ではウィニペグ湖に次いで2番目に大きい。 これらの湖は太古のアガシーコ氷河の底にあたる。北のシーダー湖との間は幅最低 6km の南東のマニトバ湖とは幅最低 3km の陸地で隔てられている。湖中央あたりには湖内で最大の島バーチ島がある。流入河川にはモッシー川、ポイント川、パイン川、ノースダック川、ベリカン川、ショール川、スティープロック川、レッドディア川、 オーバーフローイング川がある。流域面積は、マニトバ州とサスカチュワン州の49,825平方キロに及ぶ。南東部ロングアイランド湾からウエストウォーター辺側川とリトルウーター辺側川が流れ出す。その先は、ウォーター辺湖、マニトバ湖、ウィニペグ湖、ネルソン川と経由して、最終的に、ハドソン湾に至る。湖縄、低水を意味する、ウィニペグに、 指障子がついたもので、少ない泥水という意味。ウォールアイなどの淡水魚とおびただしい数の渡り鳥で、知られ、秋は狩猟で賑わう。湖岸には、キャンパービルやウィニペゴシスといった村落がある。ウィニペゴシスは、湖の南端に位置する人口700人ほどの村である。ありがとうございます。